まったく、福島ノアのやつ、真面目な時は割とちゃんとしてるし、一応は先輩だから頼れるようなとこもある気がしてたけど、結局はいつもと同じ。こっちの気持ちはお構いなしで、一方的に自分の気持ちを押し付けるだけってことよね。はぁ、ちょっと見直しかけてただけに余計腹が立つ。それでムカムカしてたせいで忘れ物しちゃって、こうして取りに戻る羽目になっちゃって、あーもう、それもこれも全部福島ノアのせいだから。なんてやつ当たりしてないで、早く忘れ物回収して帰らなきゃ。夜の学校なんて長居したい場所じゃないし。あ、今なんか声が、なんて、こんなのどうせ空耳だし、よくあるやつ。気のせい、気のせいだから、こんなの。ちょっと嘘でしょ？声がするのって昼に練習してた部屋じゃないの。忘れ物したのここなのに。いやいや、こんなの気のせい、空耳、それかまだ誰か残ってるとか。あれ、誰か残ってるって、それもしかして。あれ、ムニちゃん、くるみ、それにサキも、なんであんたたちいるの？それは、劇の練習は、もう日もあまりないし。もう、びっくりさせないでよね。それにしても、あんたたち頑張るわね。私なんか、ふてくされてとうとと帰るつもりだったってのに。私たちは、何も言えなかったので。え？今日、ムニちゃんとノアちゃんが喧嘩したでしょ？それで、あんたたちはどうなのって言われて、私、わかんないって言ったよね。本当にわかんなかったんだ。だって私、台本に書いてあることもまだちゃんとできてなかったから。書かれていることを、ただ受け入れるだけで、書いていないことについて考える。そこにすら、私たちは届いてなかった。そんなんじゃ、どっちがいいとも悪いとも、何にも言えないよね。でも、ムニちゃん、ノアちゃんが喧嘩してるのに、よくわからないからって、ただ見てるのは嫌だなーって。私も同じ気持ち。だから、二人で練習と、あと、台本を読んで考えてました。そうなんだ。あんたたちの気持ちはそういうことだったのね。相手の気持ちなんてお構いなしって、人のこと言えた義理じゃないじゃない。ん？ムニさん、どうしたの？なんでもないわよ。それより練習ってまだ続けるの？なら、私も付き合うから。でもムニさん、さっき帰るつもりって。この居残り練習は私のせいみたいなもんじゃない。それに人数多い方が練習もはかどるでしょ？そういうことなら私も付き合おうかな。私のせいでもあるわけだし。はあ？福島ノア？なんであんたがいるのよ！愚問です。可愛い子が夜まで残って一生懸命練習してるなんて。こんな尊い姿、陰ながら見守るのは当然でしょう。いや、もしそれがマジならそろそろ犯罪なんだけど。ノアさんは練習後いつも学校に残っているようなので、今日もそうなんだと思う。ま、さすがにそうでしょうね。じゃなきゃ小道具入れの袋を後ろ手に持ってることの説明がつかないし、練習終わったらあんたのその雑用もみんなで手伝わないとね。はあ、ムニちゃんのその心遣い、全世界の可愛いもの愛好家の心が震えたよ。主に私が。まあ、やっぱり私は役者の解釈を大切にしたいけど、
聞かれれば自分の意図はちゃんと説明する。これでいいかな。仕方ないわね。そのくらいで勘弁してあげる。それじゃ気合い入れて練習するわよ。昼間の分を取り戻さないとね。